私はこんな風になりたかったわけじゃないんです。昨日まで雲の中でキラキラ仲間たちと遊んでいたのです。だいたい君ん家の屋根になんて落ちたくはなかった。そもそもこんなところで命を終えるはずじゃなかった。ガリガリ運行版はとても居心地が悪いし、朝日に当たって一気に溶かされてしまうのさ。住んでるところでこんな形になってしまったから、お正月で遊びに来た子供たちの雪玉の標的になり、仲間の積もった庭に突き刺さる寸前なんです。絶体絶命とはまさにこんな時のことを言うのでしょう。突き刺さればまだいい、つららとして勝手を見られるから、大抵は無様に折れてそれで終わりだ。美しいなんて言うならそばに置いておくれよ、一生君のほっぺを冷やしてあげるから。みんなきっと忘れてしまうでしょう。ひとときの夢でした。いつかまた会えるかな。